はい、みんなおはようございます。おはようございます。元気ですね。おじさんの名前は斉藤直樹と言います。はい、何をやっているおじさんかというと、お、知ってるもん。リーダーなんかいい、リーダーカードとかも書いてる。そう昔だから結構レアなカードとかを書いてる。あ、よく知ってるね、よく知ってるね。そう、おじさんの職業はイラストレーターって言います。何を描いてるのかっていうと、今日持ってきたんだけど、こういうカードがあります。これは僕が描いたカードっていうことになります。あとでもう一つやってることがあります。それは YouTuber。 これ YouTuber なんです。 YouTube 大好き。大好き。 YouTube で何やってるかっていうと、お絵描きのね、どうやったらなんか上手い絵を描けるのかとか、どうやったら楽しい絵を描けるのかっていうのを発信しているっていうことをしています。このね、イラストレーターとYouTuber っていう、こう二足のわらじっていうのかな、二つの職業を、僕は、職業にしています。で、今日は何をするのかっていうと、皆さんとね、楽しくお絵描きしながら、僕がどうやったらなんかこういう職業に就いたのかとか、あとはなんかどういうふうに暮らしてるのかとか、みんなとねお話ししながら皆さんにお伝えするっていうことをしていこうと思っております。はい、なので今日はいっぱい、お絵描きして楽しんでいきましょう。はい、今日はよろしくお願いします。今日ね、やってもらいたいことがもう早速あるんですけれども、皆さんにオリジナルモンスターを作ってもらいます。まあ、ただね、モンスター描いてって言ってもちょっと困るじゃん。だからあの、ね、そこにカードがあるんですけど、それをちょっとここに並べてほしいんですよ。はい、それでね、このたくさんのカードあるじゃん。この中から、まあ、2個、最低2個、まあ、3個とか4個とかでもいいよ。選んでください、好きなやつ。どれがいいかな。おにぎりとかもある。おにぎり。じゃあ僕はこのケーキにしようかな。じゃあ今2つか3つか4つ選んでもらいました。これをですね、合体させてもらいます。できましたよ。合体好きでしょ。できました。そうで、頭の中でね、もっと合体させてほしいの。例えば僕はこのケーキと犬を選びました。だからこれで合体させてケーキ犬にするわけ。そう、それがなんかオリジナルモンスターになるってことね。で、例えば首がね、まあ、首じゃない、耳がろうそくとかになってる犬でもいいし、例えば顔がもうケーキになってる犬でもいいし、鼻にイチゴが乗ってるとかでも面白いじゃん、ね、あと体がさ、もうショートケーキになってるみたいなさ、なんかいろいろ想像してみて、それでその2つを使って合体させてください。で、皆さんにはどれに、このね、あのスケッチブックと色ペンかな、色ペンが配られていると思うので、それでね、自由にお絵描きしてみましょう。はい、ではやってみましょうか。はい、でね、あの描く前にちょっとコツを1個伝授します。絵を描くときに一番大事なことは、でっかく描くことです。画面になるべくでっかく描いてください。これね、なんか学校でもさ、ショーとかあるじゃん、このコンテストとかあるじゃん、でっかく描けば勝てるから。ちっちゃく描くと、ちっちゃく描くとね、もうね、なんかもうスルーしちゃう、なんか見えないな、見なくていいやってなるけど、でっかく描くとおーってなるから、だからみんなでっかく描いてなるけど、1回目はね、別に失敗してもいいんだよ。だからこれめっちゃ難しくない？A とリンゴ、どこリンゴにしようか。失敗をリンゴ、それからなんか赤い A とかにしてもいいけど、ああで、かじられてるの誰か。ライオンとピーチ。あ、かわいいじゃん。ライオンのさ、これあれじゃん、もこもこ。これがピーチになってたら、ね、ちょっとかわいいけど。それか、なんかこれ終わったらさ、桃太郎みたいにさ、パカってなったらさ、ライオンパーって出てきたら、めっちゃウケる。いろいろあるじゃん。あ、これ、めっちゃいいやん。四つやつさ。四つだったら、あの、剣とか持ってて、バイクも持ってて。なかなか下書きがないっていうのは難しいね。結構みんな真剣に描くやっぱりみんな合体は好きですから。すごい早すぎる。早いでしょ。おじさんはね、絵描くのだけは早いんです。よし、隠しとこう。あ、めっちゃいいじゃんこれ。すごいかっこいい、かっこいい。タコいいじゃん。これ何これ。このヒレ。ああ、ヒレそこから生えてんだ。で、研究はそこからヒレ生えてる。これは？これ傷？歴戦の勇者なんだ。
戦いでついた傷だ。あー、かわいい、これこれめっちゃかわいいじゃん。猫ハム、かわいい。これ買っちゃうわ。何円で？え、何円だろう。1000円ぐらい。やったら1円で買うよ。1円かわいそうでしょ。もうちょっと出してよ。ライオンピーチね、どうしようかね。ライオンの命か。ライオンピーチ、まずさ、このさ、赤いやつやつ、これさ、ピーチここにでかくとか書いてるピーチって書いてる。思い切って思い切って失敗してもいい。でっかくそーいいじゃん。でさ、桃ってさ、ここお尻みたいになってんじゃん。だからこいつでこうお尻割っちゃえばいいんじゃない。はい、いいじゃん。ピーチライオンできたじゃん。できた。これめっちゃいい。かわいいじゃん。いや、めちゃめちゃいいのできたんじゃない、みんな。ちょっと見せて見せて。みんなの前で発表する？発表してみようか。やばい。でもさ、ちょっと見たいよ、みんな。じゃあ、一人一人じゃあ、ちょっと自信があるやつをさ、ちょっと見せて。自信でもないよ。これいいじゃん。これ見せて、何と何と何を合体させたの、これ。トラとドンキコーン。強そう。これ腹筋弱いよ、くっそ。え、だってこれ腹筋めっちゃ割れてんでしょ。でも腰弱いんだよね。だからあんまり長距離は。で、犠牲者第一がこの人。この人。犠牲者も書いたの。犠牲者も書いたの。残酷だね、君は。名前はこの人の名前。何コング？エンナイ。ドンキコング。はい、次お願いします。これね、みんなすごいかわいいよ。これは何と何を合体させたんですか？猫とハムスター、うん、ああ、いいね。名前はハムキャットでいいよ。ハムキャット、かわいい。自分でもかわいいと思うでしょ、正直。失敗した。嘘。僕すごい好きですけど。うん、好きです。はい、ありがとうございました。はい、じゃあ次。お、かわいい、かわいい。どれ見せる。おお、強そう。いろいろ書いたね。ね、ちょっと見せて。これでしょ。これめっちゃ強そう。どれ見せて。これか。これは何と何を合体させたんですか？クマとペンギン。かわいい。かわいい。いや、本当にかわいいね。ペンギンで、でもクマの耳がついてんだ。これクマの尻尾。あ、クマの尻尾と、あとちょっとなんかギザギザで、ちょっと強そうだね。なんかキックしたら殺傷力高そうだ。うん、かわいい。ありがとう。あれだね、1枚にすごい時間かけたね。はい、じゃあこっち来てください。これやばい、かっこいいよね。ほら、なんかでっかく書いたらさ、うまく見えるってわかるでしょ。これは何と何を合体させましたか？タコと、うん、魚マイクと刀です。これマイクがいいね。なんかこの戦うタコなのに歌も歌うんだ。マイクは未来の道具として、うん、刀は古代の道具として、うん、オクトパスなので、うん、名前はコラミラオクトパス。レベル高くない？プロの方ですか？プロの人でしょ。なんかコンセプトまでしっかりしてて、古代と未来のそこまで合体させたんだ。やばいです。負けました。最高、ありがとうございます。見せてください。おー、すごい。おー、いいですね。迫力が、うん、どれ見せたい。はい、これは何と何を合体させましたか？教えていいよ。じゃあみんなで当てる。タコと剣。正解。はい、タコと剣を合体させました。めっちゃ強そう。めっちゃ強そうだよ。かっこいいよね。迫力。このさ、なんか荒々しいこの筆タッチね、アーティストでしょ。アーティストはい、ありがとうございました。はい、ありがとうございます。
はい、こう、こう、こうですね。これね、結構ね、難しいチャレンジをしてくれました。これは何ですか？エイとリンゴしたのです。エイとリンゴ、すごい、うまそうだね。エイとリンゴ合体させようと思わないよね。でもね、すごい見事にね、あのエイリンゴにしてくれました。え、なんかポイントは、ポイントはどこですか？色、色、あ、色ね。このリンゴなのにエイの色だからちょっと変わってるよね。はい、面白い、ありがとうございます。はい、ライオンピーチです。ウーパールーパー、ウーパールーパー、ちょっとウーパールーパーに見えるけど、顔がピーチになってて、でここお尻でね割れてて、でライオンのねたてがみが葉っぱになってるんだよね。どこ描いてて面白かった？わかんない。わかんないね。でもなんかこれ描いてる時ちょっと盛り上がってたよ、君ね。かわいいライオンピーチ、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。はい、これは豚と虎を合体させました。豚と虎、ライオン、豚ライオンだ。どこがライオン？どこがライオン？たてがみと、うん、尻尾がライオンで、その他が豚なんだね。だからちょっと強そうな豚になってるよね。なんか食べようと思って近づいたら自分が食べられちゃうみたいなね感じの豚になっちゃったね。面白いね。はい、ありがとうございます。先生やばい、はい、先生はね、先生は、はい、こんな感じにしました。すごい、これは何を合体させたかっていうと、犬とケーキです。犬とケーキなので、どうしようかなって考えたんだけど、これね、ホールのケーキの、ホールの、その、ショコラのケーキね、と、何を合体させたかというと、これポメラニアンなので、ショコラニアンです。ショコラニアン、そうで、顔がいっぱいついてんだけど、こう切ってあげると、ワンピース切ってあげるとこう喜ぶみたいな感じの、ショコラニアンを考えました。はい、ありがとうございます。食べれないじゃん、ね、でも食べてほしい。食べたら罪悪感も出てる。そうだよね。罪悪感も出てる。ちょっとそこまで考えてない。なんか質問あります？自分は、はい、いつ頃からその職業に就きたいと思いましたか？うん、ね、小学校の時にはなんか、例えばワンピースのルフィ描いてとか、なんか言われてる人とかいるでしょ、うん、あれで言われる人だったの。あ、で、絵がめっちゃうまいって言う。そう、で描くとさ、めっちゃ喜んでもらうじゃん、かっこいいみたいな、俺も描いてって、なんかいい気になってさ、うん、描くよ描くよって描いてた。あ、なんかこんな感じでずっと暮らしていきたいなって思って、そのやり方をいろいろこう探して、で、あ、イラストレーターっていう職業があるんだって思った。なんかある日さ、テレビ見てたら、アキマンさんっていう人が出てきた。格闘ゲームのキャラをめちゃめちゃかっこよく描く人だったの。で、その人が会社にいるんだよ。会社にいるのに T シャツで出てきてさ、でもさ、T シャツで出てきたらちょっとこう、バカにされるような感じするじゃん。でもさ、その人すごい偉かったの。なんか、いや、あ、アキマンさんですみたいな、あのアキマンさんですかって言って、T シャツでいいのに、すごいなんか偉い立場にいて、これになりたいと思って。絵が上手かったらこういう感じになれるんだ、会社で T シャツで働けんだと思って、それを目指しました。それが中学生ぐらいかな。で、その結果こうなってます。あと、その帽子ってさ、うん、これだったの？これね、東急ハンズかな。東急ハンズ知ってる？え、高かった。これ3000円くらい。え、お兄ちゃんの帽子は5000円。あ、5000円もするの？はい。イラストレーターって一点の収入しかないですか？一点の収入？あ、1年の収入？収入はね、年収はね、どのくらいだと思う？あのくらいだと思う？100万円です。2000万です。3000万上です。4000万上です。じゃあ、ハルト君の質問に行きますか。集中しすぎてて、気づいたら、日付が変わっていたことはありますか。集中しすぎて、日付が変わってたこと。あるかな。なんかあるといえばあるし、まあ、でも日付をまたぐっていうことは結構若い頃は
よくあって、20代、30代の頃はよく徹夜してたんですね。うん、もう12時に、その夜中の12時にお昼ご飯食べてた。で、そう。で、朝の6時に夕ご飯食べて寝るみたいなことは、20歳ぐらいの時はよくあったけど、今はもうおじさんになっちゃったから、そういうことできなくなったし、子供もいるから、時間合わせなきゃいけないじゃん。今はね、10時ぐらいに寝てる。5分ぐらいに早いわ。早いでしょ。じゃあ、この質問は頭でイメージして、こういうキャラクターを作ろうと思って作業に入ったものの、納得がいかず、寝息ってことはありますか？お蔵入りみたいな。そうですね。いや、でも何回もあると思う、それは。特に、プロになる前は、そんなことばっかりだった。書き始めたけど、なんかもう絶対うまくいくだろうなと思って、バリバリバリって書くんだけど、全然ダメだった。ビリビリみたいなことはよくあったから、なんかそれの連続で、でもなんかそれが全部無駄になってるかっていうと、そんなこともなくて、なんか、あの時こういう失敗したから、じゃあ次は失敗しないようにこうしようっていうふうに生かせてるから、失敗はまあ、無駄じゃなかったかなと思います。でも何回もあります。今後の目標はない。ない。っていうのは、なんかそんなにこうネガティブな意味で目標ないって言ってるわけじゃないんですよ。目標あります？なんか。ない。ない。ない。そう。で、ないのってなんでかっていうと、今って時代の流れがめっちゃ早いね。例えば、YouTuber の仕事って、今すごい小学生にすごい人気だけど、みんな YouTuber になりたい人っているでしょ、たまに。だけど、なんか YouTuber って10年前はさ、そういう仕事ってなかったの。だから、もう時代がこう、どんどん移り変わるからさ、今 YouTuber になりたいなって思ったとしても、自分が大人になった時にさ、例えば5年後、10年後に、YouTuber ってあるかどうかわかんなくない？いつ聞いた。うん、でしょ？だから、なんか今 YouTuber になりたいってそこだけを目指してもさ、あんまり意味ないわけ。それよりかは自分が楽しいな、興味があるなっていうものを、どんどん、その今を生きていった方が、一生懸命生きていった方が、なんか結果的に何かにはなれるんじゃないかなと思う。だから、夢はないって言ってます。うん。仕事と自分の向き合い方について。いきなり大人っぽいですね。大人の質問はね。自分の向き合い方について。例えばどんな感じなんですか？生活の両立みたいなところですか？なるほどですね。生活の両立ってでもなんか最初はなんかそんなに考えなかったんですよ。だからこそ昼夜逆転とかしてましたし、最初はそんな余裕はなかったんですよね。だからもう本当に仕事のことしか考えてないっていうことだったと思います。ただなんかちょっと子供とかができて、結婚してなんかそういうところもこうおざなりにしてられないなって、徐々に余裕ができてから、じゃあその生活の部分もちゃんとしていかなきゃなっていうふうに徐々に生活の方にシフトしていたってことなので、最初は四六時中起きている限りはずっと仕事のことを考えてました。偉い。ありがとう。でも楽しいんだよね、仕事のこと考えてるの楽しい。最後、イラストを通じて伝えたいこと。これはね、イラストって楽しいっていうことを伝えたいと思ってます。なんかイラストってこう見てちょっとこうテンション上がるのが僕は楽しいんですよ。例えばそのポケモンのイラストとか見て、ああなんか可愛いっていう風に素直に喜んでもらうのが僕は一番嬉しいし楽しいので、なんか自分も楽しくなれるような、人が見ても楽しくなれるようなイラストを描くように心がけています。はい、ありがとうございました。はい、最後にですね、今日来てくれてありがとうございました。で、最後に皆さんに伝えたいことがあります。はい、それは大人になるって楽しいよってことです。まあ、もしかしたらね、皆さん大人になるってこう会社に行かなきゃいけないなとか、あとは何だろう、遊ぶ時間なくなってなんかちょっと嫌だなとか思ってませんか？思ってますでしょ。なんかつまんなそうだなっていうふうに思ってるかもしれませんが、そんなことはありません。はい、そんなことはないです。大人になるって楽しいです。僕楽しそうでしょ、結構ね。結構楽しい。それはなんでかっていうと、やりたいことができるようになるし、あとは、ね、お金も自由に使えるようになります。そう、何でも買えるようになるよ。で、あとはね、何が一番僕が楽しいかっていうと、ありがとうって言われる機会がすごい増えました、子供の時より。例えば絵を描いて
あーすごい絵描いてくれてありがとうございます、助かります、よかったですっていう風にすごいありがとうすごい言われます。ありがとうって言われるとめっちゃ楽しくない？うん、楽しいでしょ。嬉しい。それが大人になったらすごい増えます。でもね、そんな楽しい大人になるためにはやらなきゃいけないことがあるんです。それは勉強すること。勉強系、国語算数理科社会だけが勉強じゃない。例えば今日来て僕のね話を聞いたり、あとは一緒に遊んだこととかもこれも勉強なんですよ。いや頭の上で勉強そうよ。なのでね、皆さん今日みたいにね、大人の人にどうやったらそういう風になれるんですかみたいなことを聞きつつね、楽しく遊んで皆さんぜひ楽しい大人になってください。はい、今日は僕の話を聞いていただいてありがとうございました。以上です。ありがとうございました。